はい、それでは YouTube ライブをご覧の皆様、こちらの声は聞こえていますでしょうか。皆様大丈夫でしょうか。はい、それではこれより、黒田剛監督の就任記者会見の方を開始いたします。それでは登壇者の入場です。それではこれより黒田剛監督就任記者会見の方を始めさせていただきます。まず最初に原フットボールダイレクターよりご挨拶およびに黒田監督就任の経緯についてご説明をさせていただきます。皆さんこんばんは。本日はお忙しい中、この会見に集まっていただきありがとうございます。私12月1日より、FC 町田ゼルビアのフットボールダイレクターに就任しました原康氏といいます。以後よろしくお願いいたします。もう一つなんだっけ、黒田監督ね、黒田監督の招聘理由に関しましては、クラブが これまで、先輩方が築いてきて、いただいたこの素晴らしい FC 町田ゼルビア、今後その FC 町田ゼルビアをスケールアップスピードアップして、成績クラブ規模ともスケールアップスピードアップするという中で、まずは、クラブ一体感をクラブ地現場ともに一体感を持つこと、そして、クラブ選手スタッフの双方に双方の心に、着火できる人物、それで、一体感を持ち、成績に、消化できる人物ということで、黒田監督を招聘することになりました。私自身は、2003年、大分のスカウトをやっているときに、彼と出会って、彼はまだ高校サッカーで、全国を行脚している最中に、私はスカウトの身で、彼と出会いました。でその後彼は、大活躍し、高校サッカー界で、もう皆さんご存知のとおり大活躍されて、そういった中で、今回の招聘理由の一つに、させていただきました。ありがとうございます。続きまして黒田監督よりご挨拶および抱負等をお話しさせていただきます。皆さんこんばんは。来季2023年度シーズンより、FC 町田ゼルビアの監督に就任しました、黒田剛と申します。どうぞよろしくお願いいたします。すでに、皆さんご存知のように、高校サッカー青森山田高校の監督としてここまで約28年間活動してまいりました。その中で近年では約7回全国優勝を経験しまして、その中で私もいろいろな場面で将来プロの方でやらないかとか、または方向を変えないかというようなことでいろいろなこう打診も受けていた中で、今回、FC 町田ゼルビアさんの方から、このような形で、ご縁をいただきまして、覚悟を決めて、引き受けるというような形の運びになりました。もちろん28年間、率いてきた高校サッカー、また青森山田というチームに対して、すごく離れることは寂しい、それから辛い気持ちもありますけれども、今のこの新しく FC 町田ゼルビアが、羽ばたこうとするこの組織づくりのところで、私の名前を挙げていただき、そして招聘していただくということは誠に光栄なことで、この気持ちに応えてこそ初めて指導者として、指導者と言えるのではないかということで、自分でそういう覚悟を決めて今回、このような形になりました。
もちろん青森の時もそうですけども、地域を盛り上げるということ、それから、勝利ということに、とことんこだわり続けてきた日々でしたので、そのメンタリティですとか、またモチベーションというものは、プロまたはアマチュアというところの垣根はないというふうに自分でも感じておりますし、この今までやってきたものがこの新しいステージで、挑戦できるということは私自身としてもすごく光栄なことですので、来年スタートからこの町田市民の方々、それからファンサポーターの方々、または日頃支援いただいているスポンサーの方々、いろんな方々の思い願い、これは J2 の優勝であったり、またはJ1 昇格というところにあると思いますので、その気持ちに応えられるように我々スタッフ、クラブみんなで力を合わせて、頑張っていくという所存でございます。一応こういうような経緯で今回、引き受けることになりました。以上です。はい、ありがとうございました。それでは質疑応答に移らさせていただきます。こちらの質疑応答は、メディアの皆様のみとなります。YouTube ライブをご覧の皆様からのご質問はお受けできませんので、あらかじめご了承ください。ではまずはじめに代表質問として、クラブオフィシャルライターの郡司様よりご質問を3ついただいておりますので、こちらの方から1つずつ読み上げさせていただきます。3つとも質問は黒田監督へのご質問となりますので、よろしくお願いいたします。まず1つ目です。監督就任のオファーを受けた際の心境はいかがだったでしょうか。そうです。正直驚きましたし、まだ私はもちろん教員でもありましたし、現役の高校サッカーの監督ということもあったので、当初は、ね、なかなかこう果たしてできるのだろうかというような迷いもありましたけども、でもまあクラブ、私も高校サッカーで28年監督としてやってきた、積み上げてきた、さまざまな組織づくりというところも含めて、これを評価していただいて、そして、新しく、この町田というチームが成長するために、力を貸してくれないかという、そういう私を選択してくれる、クラブの方にも大きな覚悟があったと思いますので、その気持ちをしっかりと理解した上で、これは引き受けようということで私の方で決心したところですので、正直驚きもしましたけども、やるからには精一杯、自分の今までのキャリアをすべてぶつけるつもりで頑張っていきたいなというふうに思っています。はい、ありがとうございます。続きまして2つ目の質問となります。監督を引き受けることにした決め手は何だったのでしょうか。そうですね、もちろんお誘いを受けたこともありますけども、私ももう今52歳という年で、そろそろ高校サッカーの方でも次なるコーチに、監督の座を引き渡していかなきゃならないというギリギリの年齢でもあったということ、また青森山田の一監督という立場ではなく、今は高体連高校サッカーの指導者の代表として、高校サッカー指導者たちの頑張っている指導者たちの価値を上げる意味でも、私がこの突破口を開いていかなければ、いつまでもこの日本のサッカーというものが発展していかないということもありますので、まず今高校サッカー含めジュニアエースもそうですけども、いろんなこう全国の指導者たちが、たとえプロを経験してない指導者であっても、頑張りによってはそういう世界でやっていけるんだと、どんどん評価を受ければ上でやっていけるんだということを示す意味でも、そこに風穴を開けるためにも、私がチャレンジすることが有効なことだというふうに感じて、このオファーを受けさせていただきました。はい、ありがとうございます。最後の質問となります。外から見ていた FC 町田ゼルビアのクラブ、そしてチームに対する印象はいかがだったでしょうか。そうですね、やはりこの大きい大都市の東京というところで、J1 の人気チーム FC 東京、それから、
老舗の東京ヴェルディというところについた第三の東京のクラブとして、J リーグのチームとして、すごくこう、ファンを分け合う中、または新しいファンを築き上げる中で、すごくやっぱり難しい立ち位置にあったんではないかなというところが、やっぱり率直な気持ちでもありますし、その中で、結果を出していくことによって、または魅力あるサッカーをすることによって、この東京という地でいろいろなサポーター、ファンサポーターが、町田を応援してくれることにもなり、そしてこの先ほど言った2チームを追いつけ追い越せというところで、切磋琢磨してやっていけるのではないかというところもあり、今回そういうような見方で、町田さんの方を見ていた部分ももちろんありますし、ただそのポテンシャル、この町田という地域がこのやっぱりサッカーの町であって、小さい頃から我々が小さい時からもこの町田という地に強いチームがあってですね、サッカーの人口が多いということはよく知ってましたので、この地であればそういう地域の方々が抱いている夢や希望も実現できるのではないかというふうに、すごくこのポテンシャルも高いし、そしてそういった可能性も大いに秘めているチームだというふうに外から見てましたので、逆にその中でやりがいがあるなと、まさにそれを実現させてあげたいなというような気持ちが芽生えたというのが気持ちですよね。はい、ありがとうございました。続きまして、会見場にお越しいただいているメディアの皆様からまずは質疑応答をさせていただきまして、そちらの質疑応答終わりましたら、ズームにご参加のメディアの皆様の質疑応答という順番で行わせていただきたいと思います。それではまず最初に会場にお越しのメディアの皆様で質疑応答、ご質問ある方挙手にて、社名とお名前をおっしゃっていただき、ご質問一つずつまずはお願いいたします。なお、マイクをお渡しいたしますので、マイクを、持ってマイクに向かって喋っていただけたらと思いますので、よろしくお願いいたします。ご質問いかがでしょうか。はい、一問ずつまずお願いいたします。大丈夫です。朝日新聞の堀川と申します。よろしくお願いいたします。まずちょっと原さんに質問なんですけれども、今回その、黒田監督を、招聘された理由、冒頭でも触れていらっしゃいましたけれども、もう少しちょっと具体的にですね、黒田監督のどのような点、サッカーの、戦術なのだったり、いろいろあると思うんですけれども、どういう点をこう評価されて、わざわざその高校サッカーの舞台で大活躍をされた方ですけども、高校サッカーの監督をこう招聘されたのかと、その点をもう少し教えていただけますでしょうか。はい、ありがとうございます。招聘理由の中でもかぶったんですが、やはり最近日本代表の活躍も、最近だったんですが、私もこれまで経験している中で最近本当に感じるのは、クラブと現場が一体感を持つことの大事さで、それはチームがただ一体感を持てばいいということじゃなくて、クラブ、選手、そして地域、ファン、サポーターが、一体感を持って戦うということが、最も大事なことではないかということで思っております。で、そういったことに、火をつけられる人物、つまり、クラブの職員に対しても、選手スタッフに対して、よし一緒に戦って勝つというような、火をつけられる人物が、黒田さんであったと。で、先日、や何かのことも今言われたんですが、彼がこの28年間、高校サッカー界で戦ってきた中で、やはり、必ず相手と対峙して、相手は必ず、青森山田を打ち破ろうとい う対戦相手と対峙するわけなんですが、その都度、相手がやってくること、そして自分たちの持ち駒を考えた上で勝つということに、執念を燃やしてきたと。本人ジャンケンで負けるのも嫌っていう人物ですから、すごく勝ちにこだわる、どんなことをやっても勝ちにこだわるということがありまして、そういった中ではクラブ全体、選手全体のマネージメント力プラス、どんな相手でも、
隙がないサッカーというのは彼の言葉が出てきてたかな、出てきたと思うんですが、どんな相手にも勝つと、勝つことに全体を、ベクトルを向けると、そういった点に魅力を感じたのが一番の要因だと思います。はい、お願いします。はい、ありがとうございます。その他ご質問の方いかがでしょうか。では後ろの方。青森放送の笠井と申します。先ほどおっしゃっていた青森山田で指導してきた勝利へのメンタリティの中で特に大事にしたいもの、 J リーグの舞台で発揮したいものは何かっていうのを教えていただきたいです。そうですね、サッカーだけに限らずスポーツ全般、競技スポーツにおいてはそれにおけるスキルだけではやっぱりどうもやっぱり勝てない。やっぱり心技体すべてが整って、またはクラブチームとして、それが一体化されて初めて、勝利というものが導き出されるというふうに感じてますので、今原さんの方からもお話があったように、隙のないサッカー、または、もちろん弱点のないサッカー、そしていろいろ細部にまでこだわりながら全てにおいて、網羅しながら強化していく、それは攻守にわたって、高いインテンシティのもと戦えるメンタリティと体力とっていうものがもう我々っていうかね、やっていくサッカーのベースになっていくと思いますので、あとはもう点を取るところ、守るところっていうのはかなりやっぱり細かいところまで、これまでも突き詰めてやってきたつもりですし、そんなことを、チーム指導と同時に要求していきたいなというふうにも思っています、はい、なぜ細かいところまで言及していきたいなというふうには思っています。はい、ありがとうございます。そうしましたら、では前の方お願いします。東京新聞の宮本です。引き受けた理由おっしゃっていただいてますけれども、先ほど今までもいろんな打診があったという、でプロの打診もあったというようなご発言がありましたけれども、今までは引き受けてこなくて今回は引き受けた理由をもうお願いします。そうですね、おそらくですけども、アマチュアの世界で、または組織だけはマネジメントはしてきたけど、アマチュアの世界で果たしてプロの監督としてやっていけるのかどうかっていうところはすごくみんなクエスチョンであったりする部分だとは思うんですけども、今まであったものっていうのは、例えばアカデミーダイレクターであったり強化部長であったり、そういうサポート、クラブ運営っていうところでのお話、または学校の教員を辞めた瞬間に、真っ先に手を挙げさせてもらうよっていうようなところはやっぱり数値もありましたけども、今回町田さんのその意気込み、覚悟っていうのが見えたのは、プロの経験もない私に監督としてやってくれないかというお誘いがあったこと、これは本当にふざけ半分でもなく、町田さんが大きく成長を図るため、または J1 に行くためについに本気になったぞという証だとも思ってますので、そのやっぱり強い気持ちを私が受けたということになるかと思います。はい、はい、ありがとうございます。その他ご質問の方いかがでしょうか。青森の東央日報の佐々木です。今日はありがとうございます。プロの世界に飛び込むわけですが、先ほど J1 昇格とかですね、近未来で その目標というか目指すところをおっしゃいましたが、黒田さんとしてプロの世界での掲げるその究極的な目標というのはどんなところを見据えているのか、お聞かせ願えればと思います。個人としてですか。個人でです。難しいですね。まずはやっぱりこのクラブ、そして組織の一員として、またはリーダーとしてお誘いを受けたので、まずは自分のことよりもこのクラブが、J2 で優勝すること、 J1 に昇格をすること、これが、支えてくれている皆さんのすべての願いですから、
そこに関して揺るぎない努力とまたはメンタリティを持って取り組んでいきたいということ、まあ、それが、ね、果たされたりまたは自分の予想以上の結果が出たときに何かそういった野望が出てきたりまたはそういう評価を受けることはあるかもしれないんですけど、今は、自分の何かというよりは、支えてくれる皆さんの笑顔が見たい、そういう歓喜を味わいたい、そしてこの町田全体が、そういうものに包まれるそういう瞬間に分かち合いたい、なんかそんな気持ちでいます。ただ個人というよりは今は町田のために何ができるかということに追求していきたいなというふうに思っています。はい、ありがとうございます。その他ご質問いかがでしょうか。すみません、読売新聞の高田と申します。ちょっと事務的な話かもしれないんですけれども、監督まだ青森山田高校でご指導されていて28日から選手権始まると思うんですけれども、その後どういったタイミングでチームに本格的に合流して、新シーズンを迎えるのかっていうところと、先ほど少しお話ありましたけれども、まあ、1年目からももちろん J1 昇格っていうところを目標に定めていくという理解でよろしいでしょうか。はい、 J1 昇格じゃなくて J2 優勝ですチームの方はですね、もう12月20日過ぎたらですね、選手権に向けて合宿始まると思うんですけども、まあ、そこには私ももちろん合流をして、今度は気持ちを選手権の方に移行させながら、最後の最後までチームにはね全力を尽くすつもりではもちろんいますし、ただ、もう11月からは、監督が新しい新監督が決まりまして、私が、まあ、総監督という立場で、基本的にはチームをサポートしていくというような役割になってますので、今までの経験とかまたはこの監督をやってきた28年のものをしっかりとこの最後のチームに、浸透させ、そしてチームの最高の成績を残せるようにという形で、まあ、ベンチには座らせていただきながらサポートしていきたいというふうに思っています。それが終わり次第町田の方に合流するという形になります。はい、ありがとうございます。その他ご質問いかがでしょうか。こちらの郡司です。よろしくお願いします。原フットボールダイレクターにお伺いしたいんですが、このオフにおけるチーム編成の全体的なテーマと、また編成の人数はどのぐらいを想定されているのか教えてください。はい、はい、ありがとうございます。まず、黒田さんにオファーを出して、受託をしていただけた時点で、黒田監督と、どのようなサッカーをして、J1 昇格を狙うかということは綿密に、選手編成も含めて、それとコーチングスタッフの編成、も含めて、相談、話し合いを行いました。でまずコーチングスタッフ、まあ、黒田監督をサポートを支えるスタッフに関しましては、キム・ミョンヒさんをもう発表あったんですけど、キム・ミョンヒさんをはじめ、山中さんをはじめ、その他のスタッフに関しましても、まあ、J2 では比較的屈指と言われ思えるような、優秀な、スタッフに集まっていただきました。そこまで準備しました。黒田さんと相談しながらで、我々のもとに、参戦してくれるという非常に優秀なスタッフが集まってくれたこと、そして、選手編成に関しましては、先ほど申したように、J1 昇格 J2 優勝、クラブのスケールアップスピードアップ、ということを念頭に、黒田監督そして新たに決まったスタッフとも含めて、J1、J2 の選手を精査して、まあ、もちろん、こういう世界ですから、残念ながら移籍していってしまう選手もあるんですが、それを上回る選手をなんとか、集めて栄光に導けるように今鋭意努力している、まあ発表の
タイミングが空いていくクラブもあることですので、今後になるかと思いますが、監督が成績を出せるような選手は、揃えて、いっている最中です、まあ、ここまでかな言えるのがね、はい、はい、ありがとうございます。読売新聞の報道と申します。黒田監督にお聞きします。すでにゼルビアの選手のプレーなどはご覧になったりしましたか。あとゼルビアのチームを今はどういうふうに見ていらっしゃいますでしょうか。そうですね、お話をいただいてから数本ダゾーン等で、映像をチェックしたことと、それから、昨年の卒業生の宇野禅斗が在籍をしているということ、または過去にも香港の卒業生が数名こちらの方でやった経緯もありますので、いろいろそういった卒業生をもとにいろんな話を聞いたということもあります。で、今年度の結果として15位で終わったということ、その原因が何であったのかっていうところも、自分なりには抽出をしたつもりでもありますし、それに向けてどう改善していくか、またはメンバーも大幅に変わっていく中で、新しい私が率いるチームをどういうふうに隙のないチームに転換していくかっていうようなイメージを今持ってきておりますので、やはり多くの失点の原因があったり、または得点がなかなか取れない原因であったり、そういったところはかなりこう今精査している最中ですので、はい、ただ選手のスキル的なもの、またはチームとして その方向性、またはトレーニングでの空気感、そういうものはかなり自分の中でも調べて、来年度以降どういうふうにしていこうかっていうようなイメージは今構築しつつあります。ありがとうございます。その他会見場の皆様でご質問等いかがでしょうか。すみません、朝日新聞の堀川です。今ありましたその町田のチームの分析ですね、もし言える範囲内で結構なんですけれども、いろいろこう課題を抽出されてっていう、どういうところがこう課題と捉えていて、で、先隙のないチームというふうなスローガンは伺いましたけれども、どんなふうな、もうちょっと具体的にこうどんなことができるようなチームにしたいというふうにこう、言える範囲内でお願いできれば。そうですね、メンバー編成がまだできていないということで、なかなかこうポジションバランスももちろんまだ決まっていない状況ですので、ただやっぱり失点場面に関して言うと、カウンターショートカウンターでの失点であったり、またはちょっとこう割とこうなんていうんですかね、言葉ですけども、あまりこう簡単にというか単純な失点も結構あったと思いますし、またはリスタートから相手に失点してしまうというようなケースもあったと思います。でやはり私も青森山田で志向していたサッカーというのは、失点をしない、もちろんシュートも打たせないさせないということが我々の中でのコンセプトになっていたということも、見ている方々はよく分かったと思うんですけれども、まずそういったさせないということは我々ができるということにもつながってくる、この表裏一体のところをうまく利用しながらやっていきたいということ、それから、リスタートも含めた攻撃のオプションをやっぱり多く増やしていく、バリエーションを増やしていくということ、チームとして共有できる部分というものを偶然性に頼るんではなくて、ちゃんと我々がセットしたもの、または共通理解の中でコントロールされたものが、を一つでもこう多くチームに落とし込んでいく、そのことによって、もし敗戦したとき、負けたときの原因も分かりやすく、または勝ったときの要因も分かりやすく、チーム全体で共有できるようなチームの方向性をしっかりと持っていきたいなというふうに思っています。はい、ありがとうございます。その他会見場のメディアの皆様でご質問いかがでしょうか。またすみません、たびたび原フットボールディレクターに伺います。全強化体制は、この3年間で2020年から23年までの3カ年計画で J1 を目指すっていうスパンの、中期的なスパンでチームを構築してきたんですけども、例えば藤田社長、藤田オーナーから
あの 原さんの体制になって何年で J1 みたいなそういう期限設定みたいなリクエストっていうのはあったのかどうかっていう部分をちょっと聞かせていただけますか。はい、ありがとうございます。まあ、基本的に、私が思うのは、まあ、何年計画っていうような時間はない世界で、世界になってきていると非常にスピードアップしてて、その毎年毎年を勝負にかけないと、例えば何年とか言ってたらその後3年であれば5年かかったり2年であれば4年かかったりという世界になりつつありますので、まず目の前の試合は絶対に勝つ、そして、1年で、目標を達成するのはもう、1年で達成するとこういう、まあ、一戦必勝といいますか、目標は、なるべく短い期間で達成する、そういう積み重ねの後に結果が見えてくると思うんで、私たちはもう1年目から J1 昇格を狙っていくという所存で福田さんと話しております。あと前期評価体制は結構、まあ、長い期間続いていて、まあ、これで一、まあ、つ区切りができて原さんの方に移行するということになると思うんですけど、こうある程度こう全体制を踏襲する部分があるのか、もしくはその原さんの独自色を出していくのかっていう、その辺のこの強化編方針という部分でのイメージっていうんですかね、そのあたりのバランスっていうのはどういうふうに考えていらっしゃいますでしょうか。はい、ありがとうございます。まあ、チーム継続性があってこう例えば責任者が変わった途端に全部変えて、全員新しい人にするっていうのは非常に現実的ではないと思ってまして、現実的に、町田には素晴らしい選手もまだ残ってます。私も対戦した相手でもありますので、中にも残留してくれた選手、契約を延長してくれた選手の中では、素晴らしい選手がたくさんいるんですね。で、そこに加えて、新しい戦力をより、上の力を持った選手を連れてくるということを今、倉田さんと一緒にやっている次第でございまして、現在残っている選手に対プラスして、プラスアルファの選手を連れてくるというやり方が一番現実的なんじゃないかと思っております。ありがとうございます。その他ご質問いかがでしょうか。原さんにお願いします。はい、先ほど招聘した理由についておっしゃってくれましたけれども、青森山田での何が良かったのかっていうのをもう少し具体的にお願いします。はい、ありがとうございます。とかくですね、やはり28年間で、7つですかね、全国大会の勝利を全国大会優勝という称号を与えられているわけなんですが、その裏にはやはり私はクラブの方で、もう20年以上過ごしてきているんですが、高校サッカーの先生方の生徒を成長させるという取り組みは、どうしてもアカデミーだと練習時間の2時間半、それと寮という生活に限られるんですが、答えの先生は本当にこの前彼と電話してた時、修学旅行の、引率中ですって言われてきて、それ修学旅行なんだっていう機会があったんですが、本当に24時間、選手を見て、選手の顔色を見て、この選手どういう声かけをしたらいいのか、どういうトレーニングをさせたらいい選手になるのかということを考え続けた28年だと思うんですよ。そういった中でとかく、成績が素晴らしいっていうことが、スポットを浴びがちなんですが、その裏の過程で今プロの世界に、足りない部分ではないのかと、もっと選手に寄り添ったり選手に細かく指示をしたり、教育をしたり、導いたりっていう点を含めて、彼は適役ということになったことと、でサッカーに関しましても、青森山田がどんなサッカーするっていうような感じでイメージがあるかと思うんですが、分かりやすいかで言うと、そのボールポゼッションなのかダイレクトサッカーなのかという次元ではなくて、全部できるチームにしたいっていうのが、彼の
希望でして、我々の方も、FC 町田ゼルビアがどのようなサッカーをやっているのかといったら、勝つサッカー、一番勝つ、相手に勝つサッカーをが、今後を目指していきたいことなので、そういった点では、どんなサッカーを選択するのは相手もありき、こちらの、好調な選手を使う駒にもよりますし、そういった全体のマネジメントを含めてということだと僕は思います。はい、ありがとうございます。その他会見場のメディアの皆様いかがでしょうか。はい、じゃあちょっと今の点で原さんに確認、そうすると、その高校生を指導してきた、その指導力だ、選手をきめ細やかに見る指導力だったり、あとその戦術面ですか、その何でも できるようなチームを作り上げてきた、その戦術で、あとその、その前におっしゃってた、その熱とか情熱というか勝利へのこだわり、そういう3点を評価されたという理解でよろしかったでしょうか。よろしいです、はい、でごめんなさい、ちょっと基本的なところで恐縮なんですけれども、黒田さんの、プロフィールの中でいろいろをちょっと確認させていただきたくて、なんかもともとホテル会社で お勤めで、なんか高校サッカー の夢が捨てられなくてっていう、で高校 の指導者になられたっていう経緯があるっていうのを、なんかの記事で読んだんですけど、ちょっとその点を成績とかはこちらいただいている紙で確認できます。ちょっとその辺をちょっと教えていただきますか。そうですね、話せば長くなりますが、もともとやりたかったのはサービス業だったんですね。で大学時代もちょっとファミリーレストランでアルバイトをしたりだとか、人に奉仕する、人のために何かをするということが私の性格上すごく大好きで、そんな中からホテルというところで働くことには、リゾートホテルで働くことにはなったんですけども、その中で働いているうちにひしひしと今まで学んできた、またはやってきたサッカーっていうものが自分の中から少しずつ消えていく瞬間、またはそれが離れていく瞬間っていうものが感じられてきたときに、すごくやっぱり寂しさを覚えてきたということもありまして、でやっぱりサッカーの道に戻りたいと、で学校の教員というものを目指しながら、今まで学んできたサッカーっていうものを子どもたちに教えていきたいというような考え方に少しずつこう変わっていきまして、でこれだったらもうできるだけ早くホテルマンを辞めて、教員の道に進もうというようなことで、もう3ヶ月半ぐらいですぐにこう転換しまして、で北海道の教員を目指してなったというところで、ちょっと紹介を受けて青森山田のコーチにならないかというような話をいただいてから、ここまで29年目というような形になりますけども、はい、ただおそらくなんていうんですかね、高校や中学校やこういうアマチュアの育成指導者っていうのは、このなかなか、J リーグプロの世界に飛び込むっていうのはすごく勇気のいることだし、いろんなものを契約の世界っていうのは犠牲にすることもあるでしょうし、すごくこう難しい、家族があればあるほど選択を迫られると思ってですね、それが今のやってみたいんだけど挑戦したいんだけどなかなかこう思い切り飛び込めないというところにあるということと、またはそもそもこの30年の J リーグの中でもやっぱり企業色が強かったっていうところもあり、いろいろこの組織の中に飛び込むとすごくこうやっぱり不安があるということが多分懸念材料の一つではあったと思うんですけど、ただちょっと話はずれますけども、モーリーニョじゃないですけども、プロを経験しなくても世界で名将と呼ばれる指導者は出てきてるし、日本の代表の監督をやったザッケローニもそうですし、世界ではやっぱりプロを経験しなくても優秀な指導者たちがゴロゴロといる中で、育成であろうと何であろうと力を持って結果を出し、そして、そこに信用信頼が生まれたんであれば、こういうチャレンジっていうのもまた日本のサッカーにおいても新しい一歩ではないかなっていうところも、今青森山田を28年やりながら自分の中に芽生えてきた答えでもありますので、そういったちょっと波乱万丈の人生ではありますけども、すごく明るいサッカー界の未来に
なればいいなというようなところも一つ今回の決断のきっかけにはなっています。はい、ありがとうございました。それではちょっと一度、会見場の方々から、ズームでご参加いただいているメディアの皆様に、質疑応答を切り替えさせていただきたいと思います。ズームでご参加のメディアの皆様ですが、挙手にて、こちらの方から指名させていただきますので、指名後、ご質問一つずつでお願いできればと思います。そうしましたら最初、スポーナビの大島様、よろしくお願いいたします。画面を開けて音声でお会いして、じゃあすいません、よろしくお願いします。ライターの大島です。黒田先生にお聞きをしますけれども、こういう選手、個人名とかなかなか難しいかもしれないですけれども、こう補強のリクエスト、こういうタイプが欲しいとか、こうどういうものをお出しになったのかというのが気になるんですけど、いかがですか。昨年度の、青森山田のサッカーを見ていただいたら分かると思うんですけど、やっぱり90分常にこうハードワークができること、それからボール際で負けない、高いインテンシティを持って攻守ともに頑張れる選手、あとはもちろん個のスキルだけでは勝負できませんので、チームの中でしっかりとみんなが一つになって協調性を持って、またはお互いにいろんな話を言ったり聞いたりしながら一つになれるような、そういった性格的にも優れた選手がいいなというふうには自分でも思ってますし、なんせやっぱりJ1 昇格、J2 優勝と狙って、みんなが狙っていかなければ、全員が本気にならなければ、達成できるような目標ではありませんので、しっかりとそこに向かっていける、そういったモチベーションを持っている選手たち、そしてそういったクオリティや、それからスキルっていうものをしっかりと表現できる選手たちを、特にリクエストをして、原さんの方から声をかけていただいたというような流れです。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。続きまして成田様、よろしくお願いいたします。東日本成田です、よろしくお願いします。編成上のちょっと話になるんですけども、先ほど原さんもおっしゃったキム・ミョンヒ、こっち、あと山中さんこっち、それぞれJ1 で実績残したキムさんと、その育成年代で、実績を残した山中さんということで、すごくそのいい組み合わせだということでさっきもおっしゃってたんですけども、黒田監督との役割 の、その分担というか、どういう期待するところ、それを3人 そのいいところを落とし込んで、そのリーグ戦の中で結果出していくというのを期待、狙っている部分をちょっと教えてほしいということ、あとちょっともう一点なんですけども、先ほどオファー出したちょっと具体的な時期も教えてほしければ、その辺教えてほしいということです。あとすみません、黒田監督の方についでで申し訳ないですけども、編成の部分で山田高校出身者、取りたいという希望とか、その辺のやり取りはあったのか、スタッフも含めて連れて行きたい選手もいたと思うんですけども、その辺話せる範囲でお願いします。どちらからですか。まずはじゃあ原さんの、ありがとうございます。じゃあ、スタッフの役割分担に関しましては、黒田さんとすごく綿密に相談をして、黒田さんの方からリクエストがあったのは、やはり、J1、J リーグを戦うにあたって、J リーグで経験があって若い指導者、そして監督はやはり何でも相談できる、良い時も悪い時も相談できる間柄、ということで、キム・ミョンヒさん、山中さんは強く希望がありました。で、それぞれ時期によっては、ユースの大会で切磋琢磨した間柄です。で、お互いに、気心もしていた中 でかつ、キム・ミョンヒさんに関してはもう J1 でも、成績を出されている方ですし、山中さんの方も、柏、大宮の方で、しっかり実績を積み上げてきた方なので、そういった点から、先ほども言ったように、もうすごく一体感というのはすごく僕強調しているんですが、監督と共に同じベクトルを向いて1年間やり遂げる、れる、
スタッフを優先して選ばせていただいたということになりますので、役割は黒田さんから言った方がいいかな。はい、そうですね、付随する形になりますが、今の、まあ、もちろん J1、J2 にしてもですね、ユースの監督をやってて、監督をトップの監督に、就任したという方はかなりいると思うんですけども、まあ、そう考えたときに、もちろん私ども青森山田がプレミアの中で、3度ほど優勝させていただいたイーストもそうですけども、で、キム・ミョンヒコーチに関しては、鳥栖の育成っていうものにかなりこう尽力された方で、西日本のやっぱり、第一人者といえるというところもあります。で、このイーストウエストのトップトップの育成をやってきたものが一つのチームに集まるということ、または、キム・ミョンヒコーチのまたは、鳥栖でのトップの監督としての采配経験というものも私自身もやっぱり高く評価をしておりますし、または何よりも戦うためのメンタリティを彼は本当に持っているということ、そこに山中コーチに関してはレーソロの巧みさですとかテクニカルなところだとか、まあそういったね、我々が特に学びたいようなところ、またはトレーニングに関してもかなりシビアにやってくれるコーチですので、みんなこうある程度こうないものを補いながら、それぞれの良さを出しながら、そして隙のないチームを作っていくっていうところのコンセプトからするとすごくこう、素晴らしいというか的確な采配ではないかなというふうにも思ってます。また、若手の強化をするコーチもさらに増えていきますので、いろんな部門で漏れることがないように全てを網羅しながら、または寄り添いながらやれるような人権になっておりますので、うん、そこはすごくこう先ほど、原さんの方からもあったように、J2 の中でもトップクラスにいい指導者が集まったというのはそういったところから言えるんではないかなというふうに思います。はい、あと何でしたっけ、あと何でしたっけ。すみません、山田高校のですね、スタッフとか選手とか声かけたりとか、連れてきたりとかしたいという覚えはありましたでしょうか。すごく難しいんですけどもね、いろいろバランスというものもあるし、今本来一人いるということは言えると思うんですけども、あまり山田になりすぎてもね、これから来る選手、それから今いる選手たちのモチベーションを下げることにもなるでしょうしね、まあ、一人でもね、山田の選手がいることは私のサッカーとか性格を分かっている上ではすごくこう有効な、スタートをするにはすごく有効なことでもあると思うんですけども、そのバランスっていうのはやっぱりよく考えなきゃならない、うん、ただ新しくやるところはアマチュアではなくてプロということ、それからみんなやっぱり人生をかけてサッカーをしているということ、うん、そして、そういうどこが出身であろうと、みんな一人一人がやっぱり悪かそうだと思って勝負にしてこようと思っている選手たちなので、その思いとか、気持ち、そしてモチベーションというものにしっかりと寄り添うことを考えれば、山田の卒業生だからどうだということを言っている場合ではないと思いますので、きちっと一人一人に目を当てながら、それぞれの人生に責任を持てるような立場でアプローチしていきたいなというふうには思っています。はい、ありがとうございました。はいはい、続きまして安倍前藪春様お願いします。すみません、安倍前ゼルツクの藪春と申します。黒田監督にとお伺いします。ちょっと一部重複するところもあるかと思うんですが、これまで、まあ、高校生だったり中学生だったりというところを指導されてきた中で、これからはプロを相手に、まあ、指導というか優勝を目指すという中で、要は、学生を指導するところと、変えなければいけないなと思っているところ、またはそのまま使えるなというか活かせるなと思っているところ、その2点をちょっと聞かせていただけたらと思ってます。そうですね、先ほど言ったように、そのメンタルとか、または勝つため勝利のためにどんなものを準備し、どういう志で試合に臨んでいくかというところに関しては、我々もやっぱりそれをずっとこう求め続けてきたものですから、そこに関してはそんなに変わらないだろうと、
ということで引き続き求め続けていきたいなというふうにも思っています。ただ今度は高校生ではなく今度はプロだし大人だということがやっぱり前提にあると思いますので、もちろん言葉のチョイスもそうだし、寄り添い方距離感というところもそうだし、それからやはりみんな生活をかけて命をかけてサッカーをしているということ、またはこの町田というチームを好んでここでタイトルを取りたいと思って集まってきている選手たちということ、やっぱりそこはきちっと指導者たちがリスペクトをしながら、そしてその選手一人一人の思いというものもきちっと感じながら采配をしていかなきゃならないものだと思ってますので、始まってみながらいろいろな形で、なんていうんだろう、さじ加減を変えていかなきゃならない部分ももちろん出てくると思いますけども、やはりそこのところっていうのは、みんなそれぞれに、プライドを持っていると思いますので、しっかりそこを尊重しながら、やっていければと思います。高校生と同じように何でもはいって返事するかというと多分しないと思いますので、その辺であれっていうところも出てくるかもしれませんけども、ただそういったところも少しずつ慣れながら、笑顔の絶えない、そして、厳しい時は歯を食いしばりながらみんなで一致団結して頑張れる、そんな、なんて言うんだろう、みんなで楽しい、強い戦えるチームを作っていきたいなというふうに思います。ありがとうございます。はい、ありがとうございました。続いて FM 相模熊坂様お願いいたします。はい、FM 相模の熊坂と申します。監督にお伺いしたいと思いますが、ゼルビアは町田市民に愛されているチームでございます。これからゼルビアが町田市にとってどんな存在になってもらいたいですか？そうですね、やはり、町田市民の方々がね、みんながスタジアムに足を運んでいただいて、本当に生活の一習慣として、またはここはもう町田の試合があるから全ての予定をキャンセルしてでもスタジアムに足を運ぶんだと、言っていただけるような試合をしていきたい、熱い試合をしていきたいと思ってますし、常にこう市民の皆様の口からね、町田の話が飛び交って町中、チームの話、クラブの話で、または試合の話で盛り上がってくれること、そんな街になってもらったらすごく嬉しいなというふうに思いますし、まだ街すべてを網羅しているわけではありませんけども、本当に街一体となって、地域一体となって昇格に向けて頑張っていきたいなというふうに思っています。すごく温かいサポーターが多いというふうに聞いておりますので、よくサポーターとも接することも出てくると思いますので、みんなでいい方向に向かっていけるように、そんなこともちょっとイメージしながら、頑張っていきたいなと思います。ありがとうございます。はい、ありがとうございました。Zoom の皆様の方の挙手が、そうしましたら矢部春様お願いいたします。すいません、黒田監督のちょっとパーソナルな部分でも一つちょっとお伺いしたくて、年代的にはちょっとお調べしたら、J リーガーでいうと秋田豊さんとかと同い年だということだと思うんですが、黒田さんの J リーグとの関わりというか、どういう距離感でこれまでサッカーに関わってこられたのかっていうところ、どういうお気持ちというか。そうですね、高校の指導者っていうのは常にやっぱり J クラブのスカウトないし強化部長とずっとこう顔を合わせ、いろいろなこう話し合いをしていく立場でもありますので、ほとんどのチームと言ってもいいぐらい、クラブの関係者は面識もありますし、大体こう覚えていただいているというのが率直な感想なんですけども、私も監督28年で62名の J リーガーを輩出しておりますので、そういう関係性の中で、すごく私の特徴とかまたは性格も分かってくれているチームも多いと思いますし、すごくそういう意味では密着した関係性っていうのは今までもあったと思います。ですから、この世界に入ったとしても全く知り合いがいないなんていうことはなく、いろんなこうつながっている関係がすごく多いので、すごくやりやすい部分とね、
それからありがたい部分とというところが、すごくこう、まあ、不安もありますけれども、いろいろ混在しているような状態ではありますね。はい、サッカーやられてた頃とかは、J リーグがまだなかった頃とかだったりするじゃないですか。うん、はい、なんですか、この J リーグというところに、なんていうんですかね、憧れじゃないですけど、なんかこう、高い舞台というか、なんかそういうふうな印象ってあったりするんですか。そうですね、立ち上がった時、30年前の立ち上がった時に関してはやっぱりこう涙が出るぐらいね、サッカー人としては嬉しかった思いもありますし、まあ私と同期でやってる、それこそ先ほど言われた秋田豊とか、もう野口浩二とか、いろいろまあ未だに交際してる人たちは多くいますのでね、我々45年会といって45年生まれの会もあるぐらい、すごくこう仲のいい同年代ですので、まあそういう方々からもいろんなアドバイスを受けたり、またはプロの世界の話を、ね、聞きながらここまで学ばせてもらった経緯もありますので、うん、まあ、また今度その同じステージでやれるということで、すごく嬉しく思うし、うん、これからもいい付き合いでいきたいなというところもあるので、うん、割と親しみのあるというか、近い距離で私と J リーグの関係というのはずっと密着した関係であったなというふうに思っています。すみません、ふわふわした質問で失礼しました。いえいえ、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。そうしましたら挙手の方も、終わりましたので、最後の中、ご質問、ズーム会見場のメディアの皆様含めてございますでしょうか。じゃあ、たびたび失礼します。ちょっと黒田監督に、ちょっとまた基本的な質問で恐縮なんですけど、先ほどプロの経験はないというお話でしたけれども、ここに書いている通り、選手としての経験は高校サッカーと大阪体育大学、はい、こちらでサッカーをされて、そうです、はい、なるほど。でその後はもう選手はされてないと。指導者としてですよね、はい、あ、選手はもうやってないです。24歳の頃から、コーチで入り、25歳から監督になったので、はい、選手はやってないです。大学卒業後にホテルに入られて、はい、で選手はそこでもう大学で終わって、はい、でそこから青森山田高校に入られて、はい、指導者の、生活をスタートされた。そうです、地元でですね、大学卒業した年、23歳の頃は、はい、母校、今は北海道大谷室蘭と言ってますけど、母校登別大谷高校 の臨時コーチとして帯同したりもしてましたので、まあ、そこがやっぱり指導者のスタートですよね。でそこが、母校が選手権の北海道予選で初優勝した時の臨時コーチをやっておりまして、選手権のベンチに座ったのはそれが初めてだと、うん、まあ、そういったところから指導の面白さも徐々にこう、うん、理解していったというかね、のめり込んでいったっていう経緯はありますよね。はい、この監督の実績見るとものすごい実績なんですけれども、その例えば選手時代とかの実績でいうと、例えば全国大会どこまで行かれたとか、そういうのってありますか。インターハイ2回戦、国体2回戦っていうぐらいです。はい、大学に関してはインカレとか、また総理大臣とかって、まあ、優勝はしてませんけども、はい、出たことはあります。ちなみにポジションはどこだったんですか。いっぱいやった、キーパー以外全部やったんですけど、当時スイーパーをやったりサイドバックをやったり、大学ではやっぱり最後はサイドバック、右左どちらもやってました。ありがとうございます。はい、じゃあ最後の質問とさせていただきます。すみません、原さんに、もし分かればですけれども、J リーグができる前 その実業団の人たちはちょっと除いて、実業団でもなく J リーガーでもなく選手として、それで J の監督になるのは初めてなるんでしょうか。ご存知ですか。ありがとうございます。記憶してる選手でもなく、要するに選手として、J リーガーじゃなく、まあ、まだ30年しか経ってないから、そうです、ね、その実業団時代しかやってない人も、はい、当然いた、そういう J リーグの監督はいたと思うんですけれども、はい、どっちもやってないで J の監督になる人って、私の記憶が悪いからなと。
布野さん、布野圭一郎先生は大学までですよね、市立船橋でやって、浅瀬の監督、浅瀬ですね、大学一体で、そうですね、まあ、記憶は薄いんですけど、布野先生はありますね。いや、高校サッカーの監督からなったのは布野さんのに次いで2人目ですか。 J の監督としてはそうですよね、はいはい、ただ布野さんは協会を通じて、はい、そうですね、あとはアカデミーとか JFA アカデミーとかそういったところにも入ったり、または S 級のインストラクターやったり、うん、そういうのを経由して、はい、経由して、はい、で草津の方に入った。じゃあ直接なるのは初めて、はい、初めてだと思います。はい、それでちょっと時間もだいぶ経ちましたので、質疑応答の方を、終了させていただきたいと思います。では、続きまして、改めてですね、原フットボールダイレクター黒田監督より、ファンサポーターの皆様に、ご挨拶をさせていただきます。それでは原の方からお願いいたします。皆さん本日はありがとうございました。町田、FC 町田ゼルビアに就任するにあたって、今思うのは、地域ファンサポータークラブ選手が一体となって最後まで戦い抜く、そういった姿を、まあ、感動を共有する存在になりたいと思っております。応援をよろしくお願いします。はい、それでは続きまして黒田の方からご挨拶させていただきます。はい、今日はどうもありがとうございました。来年度から FC 町田ゼルビアの監督として、まずは勝ちたいという気持ちがまず一言目に出てくると思います。勝つことによって街が盛り上がり、そしてファンサポーターも幸せになれるということが我々の絶対的なミッションの一つでも思っております。で、やはり、町田に来るからには本当にファンサポーターと一緒に、手と手を合わせながら、全ての人たちが笑顔で、そして常にこう、今日もいい試合見せてくださいねって言えるような、言ってもらえるような、または今日本当に面白かったって言ってもらえるような、サッカーを我々スタッフと選手ともとも頑張ってやっていきたいと思います。私もプロ1年目ということで分からないことも多くあると思うんですけども、ぜひ私をもサポートしてほしいし、私も元気を与えていきたいなと、そういう関係でいきたいなというふうに思ってますので、どうぞよろしくお願いいたします。ありがとうございました。では最後フォトセッションに移らさせていただきたいと思います。一旦、フォトセッションの準備に移りますので少々お待ちください。
たせいたしました、ライブ配信のご覧の皆様スクショタイムになります。じゃあまずは、監督、原ダイレクターちゃんのカメラの方に、今たくさんのファンサポーター見てますので、よろしくお願いいたします。皆様撮れていますでしょうか。はい、じゃあ続いてじゃあ握手でお願いいたします。はい、今みんなたくさん今一生懸命撮られていると思います。大丈夫ですかね、皆さん撮れていますでしょうか。はい、じゃあ最後ゼルビアポーズを、はい、力強くじゃあお願いいたします。はい、大丈夫でしょうか。はい、皆様撮れていらっしゃいますでしょうか。大丈夫でしょうか。はい、ありがとうございました。それでは、本日の黒田剛監督、監督就任会見の方をこれにて終了させていただきます。本日はお集まりいただきましてありがとうございました。